はい、どうも、こんにちは、ぷんぷんです。今回もドラゴンボールやっていこうかなというふうに思います。で、今回なんですけども、アルティメットバージョン、バトルでね、優勝した方のデッキリストをまた使っているというところです。まあ、今回、20日なんですけども、特にね、パッチ情報が来るわけではなく、まあ、広告、4月11日、7月1日に、紙の版だと4月1日に規制が入って、11日に、規制が入るというふうな DCG の方だとそうなるというような感じになっていました。まあ、まだまだ、悟空環境が続くというところなんですけども、まあ、今回は青を使ってみたというところでね、結構悟空の試合もいい試合があるので、もしよかったら見ていただければなというところです。紹介します。リーダーがザマス、ザマスが4枚、ピラフが4枚、ゴテンが3枚、トランクス4枚、悟空が4枚、ベジット4枚、ザマスが4枚、ベジット3枚、悟空ブラ4枚、ゼンチャー4枚、スパコン4枚、ギャリクホー4枚、オーガマ3枚、4枚って感じです。敵の使い方の楽しみでいただきます。それではどうぞ。はい、マッチングいたしました。あ、音ないですね。ちょっと待ってください。覚醒ザマスをやっていきます。今回は、アルティメットバトルですね。はい。何言ってるかごめんなさい。ちょっと、すいません。もう一回、ちゃんとやります。マッチングいたしました。相手はビルスで、こっちは覚醒ザマスです。はい、まあ、これのデッキリストはアルティメットバトルで優勝した方のデッキリストになっております。まあ、この対面はかなり有利かなというところですね。相手がビウスなので、うん、まあ悟空だったらちょっときついかなというところあるんですけど、まあ、しっかり戦わないとね。はい、まあ、あとちょっといろいろ話したいことがあってね、まあ、昨日なんだっけ、あのティア表更新みたいな動画出したんですけど、何ですか？今日見たら、あれ、7月11日に DCG は、ルール改定されて、紙の方だと、なんだ、7月1日かな？に改正されるっていうところがね、改定されると。なんかもっとスピード感あっていいんじゃないかなっていうふうにちょっと運営さんに問いたいんですけど、ま、なんかその第2弾の時もそうだけどさ、紙がさ、遅くて、あ、じゃあ紙が速くて、その DCG が遅いみたいなラグがあったじゃないですか。そのネットのいいところって、こうやって対面っていうか人と会わなくてもデッキを回せたりとか、なんやろ、そのいろいろとねできたりするところがいいところだと思ってるんですけど、まあ、やっぱ環境始まったらすぐにねそういうところを やりたいっていうふうにも思うからね。で、なまた今のね、環境なんて、つまらない、つまらないって言われてるのに、あと、約1ヶ月後ぐらいでしょ？ちょっとね、対応が遅いんじゃないかなって思いますけどね。今なんてね、簡単に、その消費者がね、いろんなゲームやっちゃうし、もういろんなゲームいっぱいあるからね、新しく毎週出たりね、している中で、こんだけ対応が遅いとちょっとなっていうのはありますよね、正直なところね。過去一じゃないからこんな遅いの。うん、今までいろんなカードゲームちょっと自分はやってきてますけど、こんなね対応が遅いのね、まあ、初めてですね。まあ、いろいろと忙しいのかもしれないですけど、大変なのかもしれないですけど、まあ、一番大事なのはユーザーだからね。そのユーザーを離れたら、このドラゴンボールフュージョンワールドがね廃れちゃうからね。そこの意見をしっかりと聞いてやった方がいいような気がしますけどね。まあ、なんかアンチみたいなことでもないですし、やっぱみんなが思ってること、まあ、大会の優勝リストとかね、そこからも言えることなので、やっぱみんな不満に思ってると思うしな。まあ、早めに、まあ、早めにっていうか、もう4月11日ですけど、第3弾とかもね、その DCG と紙のタイミングは一緒にしてほしいなっていうふうには思いますね。そう、まあ、そのデッキもね、あ、デッキじゃねえ、カードもね、流通、市場に流通してるならね、全然いいんですけどね、買えないからね。まあ、しっかりやってほしいなっていうところはありますが、もうそんなうんたらことを言ってないで、ビルスとの対戦ですね、しっかりと、実況していかなきゃいけないと。まあ、青はね、もう皆さん分かってると思うんですけど、序盤はライフは受けずにというふうなところですね。まあ、手札にもよりますけど。で、ギャリック砲はもうバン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 手札で、いなしていかないと、序盤引いていたら、
もったいないことになるんでね。あいつエクストラだからね、まあ、バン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 使っていいでしょうというところですけど、相手ねここねよくわかんないんですけどライフ回収したんですよね。もうありがとうございますっていうところなんですけど、こっちからしたらそう。でもこれ一気に戦いやすくなったなーっていうところで、まあここのケフラの攻撃は食らいます。ケフラ1枚になるってやばいよな。あと亀仙人が禁止、うん、すごいよね。まさかだと思うさあ、まあここは全チャンで一掃しながら顔面を詰めていくというところですね。まあこの試合はもうこの時点でほとんど勝ったかなっていうところではありますけどね。まあビブスは横に展開するのも結構大変というところもあって、盤面はしっかりと除去をしながら戦っていけばそこまで怖くはないですし、まあ相手が身勝手の極意を編成している形だったらしっかりと、まあ今肋骨溜めてますけど、まあそこをケアしながら戦っていけばいいだけなので、そんな焦る必要もないかなっていうところですね。はい。で、相手は、ブルーが出てきます。もう環境ビルスと悟空しかいないですよね。たまにベジータか。そうですね。ベジータがいて、ビルスには有利取れてるからね。そんな感じで、環境は回っておりますが。はい。まあ、ここは食らっちゃいます。で、ここも食らうんじゃないかな。まあなんでここ食らったかっつうと、このターン、なんだ、ベジット出そうと思ってたので、はい。神の裁きを下そう。さあ、アタックしながら、覚醒と。全てを終わらせてやる。はい、終わらせていきましょう。さあ、ここ取れるのかというところですけど、取れましたね。まあ、ぶっちゃけね、これ当たり方間違えたなっていうところなんですけど、あのベジットの効果忘れてました。はい、戻すっていう効果ね。で、ベジットで3万でアタック。まあ相手にスパコン持ってたらスパコンをはたかせるというふうな動きだったんですけど、特に動く、はたかなかったと。はい、こんなものか。さあ、で、ザマスの効果を使ってライフを回復。まあここからは戦いやすいですね。うん、7コス、あ、6コス、あ、7コスまで食べたんですけど、この人は。僕が行こう。まあ、しっかりとこのビルスの攻撃を耐えていけば、盤面が残っていない状況だったら、ダブストは通らないので、まあ、リーサル持っていくのはかなり大変なリーダーにはなっていると思うので、誰だと思って、うん、まあ、ここら辺は楽ですね。それではパオパオ TV が出てくると。はい。さあ、このパオパオでどうするのかというところで、顔面を詰めてくると。まあここは食らっちゃいますね。まあリソース回収もしたかったってところもあったので、まあ食らいます。はい。でここは顔面をまず殴って、ここ通りましたね相手も諦めてんのかなってところがあるんですけど、まあ、かなり青に嫌がらせされてたのかなっていうところですね。まあ相手ライフも1なので、青に対してのライフ1はもうほんと致命傷なのでね、まあほとんど勝ったっていう感じですね。はい。こんなものか。さあ相手8コスまで貯めましたね。ワンチャンリブリアン、身勝手身勝手みたいな動きをしてくるのかなと思ったんですけど、まあただ守ればね怖くはないので、我を誰だと思っている。スパコン3枚ありますしね。ほんだったら、5コスの悟空が出てくると、悟空が出てくる感じですね。さあここのアタックに対しては、まあ、食らっても正直良かったんですけど、はい、まあ、ぶっちゃけゆっくり戦っていいやっていうところで、我を誰だと思って、うん、もうライフ1なんでね相手。さあここはマナを送って、ゴケブラ、まあ、ここマナを送らないと、あ、まあ、マナを送らなくてもよかったかな、乗っけちゃよかったんでね。はい、まず4万でパンチ、
で相手はスパコンと何かしらのカードを使っていく。はい、こんなものか。もうここは分割しても勝てますし、もうゆっくりゆっくり戦おうという感じです。もう焦る必要ないんで、こうなっちゃったら。こんなものか。で、リーダーでアタックしてジジと。はい、マッチングいたしました。またビルスになっております。最後の試合が悟空になっているので、もしよかったら見ていただければなというふうな感じです。いい試合ですよ。はい、まあビルスはさっきも言ったんですけど、かなり有利な、対面にはなっているので、高校というところもね、ありますので、そこを生かしつつ、戦っていければなと。まあ相手は亀仙人から、マナブースト、マナブースじゃないわ、自称してって早めの覚醒を狙っていくというところですね。さあ、ベジットを送って、顔面しばいていく。さあただね、ここあいつが引けなかったのでザマス、ちょっと嫌やなっていうところでは、正直あります。はい、まあ相手は自称していく。ほんで、出てきたのはケフラー。はい、でもう相手は覚醒しましたね。破壊の総仕上げといこうか。さあいいよ、僕が行こう。まあここは食らうのかな、食らいます。はい、コクブラでケフラーでぶん殴っていく。まあぶっちゃけここやりく法を使ってもよかったかなというところはあるんですけど、もしかするとこのアタックに対して使うかもしれないですね、これ。いや違うな、トランクスと本当はやりく法で顔を行こうかなっていうふうに思ったんですけど、まあ、ザマス引けたというところで、そうですね、こういう風に動いたって感じですね。まあ、3枚にしていく。まあ、相手にスパコン1枚はたかせるって感じですね。うん。はい。まあ、早めの自称してきたら、こういう風にバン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 顔をね、詰めちゃえばいいので、で、あとは横に並べてきたら、3マナの鎌でね、取っちゃえばいいと。うん。さあ。まあ、ここはピナフで守りつつ、まあ、次の動きはもう見えているので、まあカマをやるしかないってところなんでね。さあゴクブラどうすんだろう。ゼンちゃんザマス合体送りつつ、はい、使っていくと。神の裁きをでアタックして、ここはベジットでいくと。まあ相手にコンボを使わせるって感じですね。こんなものか。はい、まあ、次のターン動きがそこまでないので、まあカマもう1枚あればね、かなりいいかなというところなんですけど、引けるかというところでゴクブラ。はい、ケフラから出てくるのは何ですかね。ケフラですね。まあ顔面詰めてきたんですけど、ここは食らうか。さあここはどうすんだろう。食らいますね。うん、もうこれ結構早めの覚醒してますね。はい、ベジット、神の裁きを。ここは顔面を詰めると。詰めるの顔面、全てを終わらせてやる。珍しいっすね、なんでだろう。まあ相手にリソースをはたかせるって感じかな、ザマス合体。うん、まあこれ4コスで置いておくことによって、まあ相手的には嫌なカードではあると思うんですよ、ザマスって。こんなものか。まあビルスなので簡単に処理されてしまうっていうところはあるんですけど、まあこれで4コスでポンって置いていくだけで、
まあ圧にもなりますし、まあ次のターン6個数溜まっているというところもあるので、まあ全チャンで、いけるなというところでもありますね。で、相手ウィス出してきたので、まあ手札にご飯はないんだろうなというところではありますね。はい、でウィスで、取ってくる。まあここは通しましょう。はい、で合体ザマス。いいよ、僕が行こう。で相手は顔面を来たと。はい、まあここ次のターン全ちゃんとか出そうかなというふうにも思っていたので、まあここは守って、いくと。誰だと思っている。はい、ここどうすんだろう。あ、通さないんだ。まあ、通してベジットでもいいかなっていうところではありますけど、正直。誰だと思っている。はい、でカットペスラー、カットペスラで、ザマスに攻撃と。まあここは守る必要はないので守らずで相手、なるほど、ケフラで2万5000で殴ってきますが、ここはしっかりと全チャンで守っていく。まあ相手の手札はもう4枚というところがあるので、まあ有利に試合は持っていけるかなというところですね。これが神の力だ。なるほど、ここ今のところでなんだ、ケフラー取れたので、まあここはもう全チャンなんて使わずに盤面で、戦っていこうという風な判断になったと。まあこっちの方が相手からすると圧があるので強いというところですね。でここは3コスのケフラーを取るんではなく、はい、1コスのウィスを取りに行きました。まあデバフかけられてしまうってところもあるので、ちょっとめんどくさいなっていう、ところがあったのでね、まあここはそうしたというところですね。まあ相手盤面を処理したいというふうにも思うと思うので、ただここは相手顔面を来ましたね。なるほど、ケフラーを回収していくと。まあここは食らっちゃいます。うん、で一応ベジットも備えているので、まあ大変なことになりそうだったらね、いなしてはいけるかなというところではありますね。はい、まあここでゴケブラは盤面に残ってくれたのは確定と。はい、誰だと思っている。さあ、デバフいいよ、僕がからのアタック。ただザマスの効果でまた出てくると。強いですね。で相手は特に何もせず、間違えたんかな、ちょっとよくわかんないですけど、はい、まあ、ギャリックを送りながら、盤面のケフラを取っていきながら、はい、ザマス合体で盤面を取っていく。ここもう一枚ゴケブラでも良かったかなっていうところでは正直あるんですけど、はい、まあ、今回はベジットにしたと。あ、そうか、ゴケブラじゃダメですね、ごめんなさい。1コス残ってないのでライフ回収できないですね、すいません。まあこれでいいですね、はい、すいません。で相手は、ここのベジットの攻撃はスパコンでいなしてくる。ただここいなしてきたらもうほとんど相手手札見るとね、もう5枚これでなっちゃうので、もうこっから打開するのはかなり難しいと思います。まあ、ほとんど無理じゃないかなというふうに思うけどね。はい、でこっちはスパコン3枚あるというところだし、相手はスパコン2枚3枚、使っている現状なので、はい、でザマス合体で常にリソースは入っていくというふうなね、ところでもありますし、かなり強いですね。はい、で相手は盤面取ってきましたが、トランクスで守りつつベジットを守っていく。さあ
なるほど、サンコスの、悟空で取ってくると。まあただそこまで怖くはないですね。はい、で顔面詰めてきました。まあここは通しましょう。相手リブリアンで、なんだろう、わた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 来たとしても打点はそこまで出ないので全然いいよと。さあここはマナ送りながら、顔面まず詰めると。でトランクスからのワンドロー。はい、で顔面ですね。これが神の力だ。まあ3万で殴ることによってスパコンとか使わせたかったなというところではあったんですが、スパコンではなく2枚のコンボでいなしてきた。はい、まあこれ盤面取るというか、まあここでコンボ使ってくれたら嬉しいなというふうな感じでアタックしました。で、もうカマはいらないので、カマを捨ててライフ回収からの悟空ブラですね。はい、でザマスが台を手札に入れる。さあでザマス合体でぶん殴る。まあここもね焦る必要ないのでね、まあゆっくりゆっくりと戦っちゃいましょうと。こんなものか。まあ次のターン相手がなんだリーサル入れないと負けだし、まあ盤面取らないときついよねっていうところではあったんですけど、まあ相手は5万で決死のパンチをしてきましたが、あ、こっちら守れますよと、うん、リブの線を通してきましたね。誰だと思っている。まあただここはしっかりと守ってジジイです。はい、マッチングいたしました。これが最後の試合ですね。悟空です。めちゃめちゃいい試合ができたので、まあいい動画かなというところですね。これ手札めちゃくちゃいいんですよ。まあ一コスのザマスがあるので相手の亀仙人とかも止めることができるし、あとはベジットもいるので、まあケフラ類も取れるなというところですね。うん、でワンドローでピラフが引けていく。さあここで出てくるのは何でしょうか。亀仙人かウィスか。はい、出てきたのはウィスですね。まあ、めんどくさいっちゃめんどくさいですけどね。はい、ここねピラフで守っちゃったんですけど、正直次のターンザマスを使うつもりだったので、ニコスの悟空はここでコンボ使っちゃってよかったなというふうにちょっと反省してます。あと今ゼンちゃん送ったんですけど、ゼンちゃんではなく、まあ、ニコスの悟空でもよかったんじゃないかなというふうに思ってます。すいません。はい、まあ謝れて偉いでしょ。さあまず、取ってきます。まあここで相手がケフラだった場合は、盤面のザマスでコンボ乗っけちゃえばいいですし、ただヒットですね。なんか最近ヒットが多いかなというふうに思います。あと4コスの身勝手悟空が入っていたりとか、なんかリストが変わっているのかな。ちょっともう最近触ってないんでわかんないですけど、悟空は。はい、でカマ引けたのもでかいですね。まあここの悟空の攻撃は通さないよと。さあただ次のターンマナチャージが結構難しいなというところではありますが、どうするんだろう。はい、まあ難しくないですね。ニコスのこれ切ってくれたので、まず顔面は冷たくないので、ヒットにアタックしてリソースを増やしていく。でここから、ベジット出してヒットを取っていくと。はい、いいですね。さあコントロールできてます。はい、ここ通すんじゃないかな。通しますね。はい、で相手はピッコロからのウィス。まあこのウィスは次のターンもしかすると、3コスの悟空で取ってくるのかなーっていうところもあったので、まあ取りたいなというようなところですね。ただ次のターンから相手5コス使えてビルス
をね、まあ、かましてくるかもしれないっていうところあるので、まあ、ちょっとここら辺は迷ったんですけど、まあアタックはしないですよね。はい、行くぞ。で、顔面は詰めてきて、はい、手札のザマスでいなしていく。我を誰だと思っている。で、相手はビルスを出される。やっぱ持ってましたね。ちょっとだるいっすね。で、何送ったかと、あ、ヒットですね。まあ、ここ守る手段ないので、もう食らっちゃいます。さあ、こっからですね。難しいのはどう戦っていくんですかね、こいつ。神の裁きを下す。まあ、ここで引きたかったのはベジットとか引ければいいなーっていうところではあったんですけど、引けずにと。で、ここのターン何もできないのも、何もしないのもね、もったいないので、ザマス合体を出して、殴りに行く感じですね。そしたらベジットが引けました。まあ、次のターンベジット出したらいいかなというところですね。さあ、まあ、このザマス結構嫌なカードであるので、まあ、相手からは早く除去したいとかっていう風な視点にはなってくるのかなと。かなりヘイトは向くかなというところですね。はい、ギャリックが入ってくる。で、ここは手札のギャリック使ってバフ乗っけつつ、はい、コンボ乗っけて4万で耐えておきます。さあ、相手はゴコスで何をしてくるか。ケフラーですね。ちょっと横展開はやめてほしかったなーっていうところはあるんですけど、はい、まあ、ただ覚醒はまだしないのでね、そこまで嫌だなっていうところではなかったです、正直。はい、うん。で、ゼンちゃん、このゼンちゃんでかいっすね。で、相手は2万5000で殴ってきましたが、はい、ここはもう通していきます。まあ、次のターン、うん、正直ベジットで盤面をね、取り返そうというふうにも思っていたので、はい、で、相手はコンボですね。これ結構ね、危うい感じかな。まあ、最悪ここで、相手がコンボ使ってまた耐えてくるようであれば、まあ、1万コンボ乗っけて相手にスパコンとか2枚で処理させるというふうな動きにしようかなというふうには思ってました。うん、で、ここでしっかりと覚醒。で、効果を使って、ライフを回復ですね。で、ベジットでは絶対当たりませんと。さあ、まあ、ここからは難しい戦いになってきますね。相手6コス溜まりましたね。はい、リーダーで投げて。まあ、ただベジットが立っているおかげで、かなり嫌なヘイト役にはなってくれてるかなというところですね。ただ、ウィスからの、ここはビルス。で、また盤面を取られてしまうというところですね。で、ザマス合体が出てっちゃう。はい、ここどうするんだろう。守るんだ。ここね、次のターンねちょっとプレミなんですよね、やってんのが。まあ、プレミ、うん、そうだね。はい、まあ、ここはザマスを出して、相手のコンボ、リソースを減らす動きですね、ここからは。まあ、ゼンちゃんでも良かったんですけど、1枚に対して使うぐらいやったら、このピラフコンボで、徐々に相手のリソースを減らしていった方がうまいよねっていうところで、またピラフを出して、はい。で、ピラフをサイド乗っけて、これが神の力だ！まあ、相手にコンボを使わせって感じですね。で、ザマス合体を出していく。そう、これね、あれなんですよ、2体並べんのあんま美味しくないですよね、これ強そうに見えて。まあ、何2体並べたかっつうと、相手ビルス手札にないだろうと思ってたんですよ。まあ、
マナ序盤にね1ターン目に送ってたところあってないだろうなってこれ並べたんですけど、まあ見てもらえば分かるんですが、我を誰だと思っている、はい、ここはまあ守りますけど、ピッコロからのワンドロー、されてビルスですね。はい。まあ、ただ、手札結構減らしてくれてるのはでかいかなというところではあります。で、ザマス。ここは、多分守んないよね。などね、ここね、墓地確認したときに、リベリアンが今、3枚墓地に落ちてるんですよ。で、ほとんどの、まあ、極のデッキのリストって、まあ、リブリアンが3枚が多い印象があるんですよね。なので、まあ、ライフ結構余裕で戦えるかなというふうな印象はありました、この段階で。はい。で、17号。で、ケフラもね、確か3枚かな。墓地がこれさ、なんか見れなくなっちゃうんだよね。これがね、ラストのケフラだったような気がするんだよな。じゃあ次かな、はい。まあ相手は2万5000で殴ってきますが、ここはしっかりと守っていく。我を誰だと思っている、はい、で、バージルでケフラですね。これが最後のケフラですね。今墓地にケフラが2枚あるので確か、うん、見れないんだよな。さあ17号でもアタックと、まあここはゼンちゃんは立たせたままと。誰だと思っている。さあここはどうするんだろうね。いろいろと動ける手段はあるなというところではあるんですけど、はい、17号は簡単に取れていって、ここのね、アタックもね、ちょっと間違えてますね。まあ、正直言うと、これ、極ブラ出して、極ブラでケフラとか今、17号でもいいんですけど、そこをアタックした後に、角ザマで、あ、合体ザマスか、ザマスで、アタックすることによってね、リソースが回収できたんですよね。ちょっとこれ、アタックの仕方が下手やな、っていうふうに思いますわ。多分、上手い人やったら、こういうふうにアタックしてると思います。ここで、ワンドローを損してるんでね。で、相手はケフラー使ってきての、ご飯。で、ここからも覚醒かな。ただ、ケフラーはもうないので、手札には。うん。一気に行くぞ！全力で来い！まあ、怖くはないかなというところでは正直あります。はい。どうだろう？ちょ、またあったかな？いや、なかったような気がするんだよな。あれ違うわ、この次か。俺なんか嘘ついてるかも。ここは出てくんのか、次の次かな。ごめん、ちょっとわかんない。あ、ここ出てきますね。これが最後、すいません、これがさラスト。本当に嘘じゃない。うん、誓う。で、ご飯が、出てくると。で、ザマス合体は捕らえてくる。はい、まあ相手はもう顔しか見てないという感じですね。で、確かね、うち、スパコンが引けてなかったんじゃないかな。使ったっけ？多分一回も使ってないんだよね。なんでこれ墓地見れなくなんだろう。見たいのに。まあここ守るしかないので、守ってきます。まあ、さっき言ってたリブリアンが3枚ある落ちてるっていうところでもうないなっていうところはあったんですけど、うん、これが神の力だ。ちょっと正直まだ怖かったですね、はい。まだまだ。で、極ブラでアタックと、はい、
さあここはしっかりと相手守ってます。まだまだ。なぶっちゃけこことかも盤面を取りに行く動きの方が良かったかもしれないですね。だから全チャンオンで無理やり処理してますけど、これ危ういっすよね今見ると。ただ相手も確かねスパコン使ってなかったんだよね1枚も。それもあってちょっと盤面通らないだろうっていうところでね、まあ今みたいなアタックになっちゃったんだけど、誰を誰だと思っている。ちょっと正直怖かったよね。でこれね身勝手の変人使われるんですよ。でここでそうケブラ引いたんですよね。まあリサイクルしてるって感じなんですけど、ここでワンチャンね、もしリブリアンを引かれてたらもしかすると負けてたような気がします。これやっぱスパコン3枚控えてるんですよこの人。でもリブ出されても負けないか。負けないね。こうやったら5000届かないんじゃないかな。そう、ね、そうスパコン構えてるなっていうの分かってたんですよね。もう落ちてなかったんで。でこれは食らいます。まあ、さっき言った通りもうリブリアンねえだろうっていうところで、はい、で17号。まあここは相手守ってくるって感じですね。この守られるのはめちゃくちゃ嫌やったな。さあ、ゴケブラを出していく。でザマス合体からの、ゴケブラで殴っていく。はい、でザマス合体でもそうですね。まあ、ここ乗っけなかった理由は、まあ、相手がスパコンね持っているだろうっていうところ分かったので乗っける必要ないよねというところですね。で今カマ引けたので、まあ、カマの効果をカマを捨てて、ライフ回復と。はい、でここからケアしなきゃいけないのは片鱗なので、まあ、この攻撃は1回でも通しちゃいけないと。もうリブリアンは捨てると、リブリアンの盾は捨てるって感じです。我を誰だと思っている。さあ17号でもアタック。まあここはしっかりと守っていく。まあもうベジットはいらないんでね、ピラフだけは残ってほしいなというところですね。我を誰だと思っている。さあ、ケフラでも殴ってくる。まあここは守ります。片鱗引いたんかな、引いてないですね。我を誰だと思っている。さあ相手は特に何もせずと、でカマめちゃくちゃでかいですね、カマ。まあ、カマを使って、2枚取っていきます。で、こっから、ゴケブラで、ぶん殴って、ピラフ出して、ピラフ回収。で、4万でアタック。はい、特にここでは相手はスパコンは使わずと。ピラフ。からのピラフ。で、4万5000で、殴っていく。でここでねスパコンも引けたのはでかい。はい、さあでここピラフ出してっていうところで、相手はまあ手札にね、何もなかったので勝ちというふうな感じです。